周囲の決死の策がなり、慶州から曹操軍を駆逐した孫吾。しかしその隙をついて劉備軍が慶州各地を制圧、領有を主張した。両面に敵を抱える愚を避け、孫吾はやむなくこれを了承する。周囲は劉備と孫昌公の婚姻などで両者の緊密化に努めた。その後周囲は傷の療養を理由に都督を辞し、後を盧宿に託す。盧宿は周囲の大計を継ぐと、孫吾の地盤を固めつつ機を待った。そして数年の時が過ぎ、ついに劉備が益州破食に地を得る。この法を受け、孫吾は劉備に慶州の返還を要求。しかし劉備から慶州を預かる関羽はそれをはねのけた。これはさすがに看過できぬと、孫吾は慶州へと兵を進める。盧宿、呂蒙、関東、周瑜が軍神関羽と対峙する。盧宿、堂々乱世を渡らん。区切りすぎる。姫様はあんな男には愛想を尽かすべきだ。なあ盧宿、お前焦ってないか。いや俺の気のせいならいいんだけどな。いいか、忘れないでおけよ。辛い時はいつでも俺に頼れ。敵は軍神関羽、武に物を言わせ慶州を返還せぬとは。敵の主力が中央に寄り集まっている。正面から攻めては時間がかかるな。関羽、あの増長、もしや諸葛亮の差し金か。孫吾が天下二分をなすには慶州は不可欠。なんとしても関羽らを駆逐せねば。盧宿殿、いかがなさるおつもりか。このままでは劉備との衝突は時間の問題。俺としても面白くない状況だ。劉備の人望は関羽の勢力を急増しうる。それは天下二分に資すると踏んだのだがな。しかし奴らの慶州領有は破食制圧まで。それがなれば孫吾へ返却する約定のはず。問題はやはり関羽でしょうかな。あやつは独断で慶州を返さぬ構えですぞ。まずはやつを何とかせねばな。まったく時間がないというのに。時間？いやすまん、こちらの話だ。さあ早々に片をつけるとしよう。三方より進軍開始だ。俺たちで慶州を取るぞ。俺は東の拠点を落とす。さて、ここは俺で時間との勝負だ。皆のおかげで果実の傷も癒え、この周公旗全力で当たらせてもらおう。我ら孫権様のために奮闘しようぞ。孫権殿はかつて机を並べた中、役に立ちたいと思うのは
当然だ。ここは拙者が通さない。全力で止めてみせる。俺に任せろ。いつもながらお見事な武勇。策の出番もありませんな。味わうといい。ここを通すわけにはいかぬ。命に変えてもなる。今の通す。ここで奇襲とは。最後は俺に任せろ。誓ってもらおう、関羽。一つ
お前も孫竜同盟のもとにあること。一つ、慶州の地を利して早々に対すること。よかろう、我が義にかけて。よし、ならばここは互いに兵を引こう。よろしく殿、あそこで関羽を斬ることもできたはず。なぜ？あんな化け物と立ち会えと？俺を殺す気か、ヨモ。いや、そのようなことは。さあ、切り替えていくぞ。またゾロ曹操も動き出す頃。